TBS ラジオキーステーションにお送りしているアフターシックスジャンクション。ここからは毎日さまざまなスタイルで生で音楽をお届けしているライブ&ダイレクト。今夜のゲストは梶秀樹さんです。いらっしゃいませ。こんばんは、梶秀樹。どうもいらっしゃいませ。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。梶さん、僕はどこぞでご挨拶したことを、はい。申し訳ないですかね、はい、よく島尾さんとかからお話を伺いすぎていて、多分実際にお会いしている以上に、はい、あと、ちょっと勝手に存じ上げている問題もあって、はい、勝手にお会いしちゃってる感じになってるんですけど、はい、ご無沙汰しております。僕自身もそうです。ごめんなさい、すみません。いやということで、改めまして梶秀樹さんご紹介、山本さんからお願いします。はい、お伝えします。梶秀樹さん、1967年千葉県出身。1989年から95年までブリッジとして活動し、1996年にソロデビュー。ラ・ブーム、だってマイ・ブーム・イズ・ミーなど数々のヒット曲を放ち、90年代の渋谷系を牽引。 DJ イベント、ブルーボーイズクラブの主催や音楽フェス、ピーナッツキャンプのキュレーションなど幅広く活躍中。 TBS ラジオでは毎週月曜日の早朝4時から放送中のオーディナリーミュージックで曽我部圭一さんたちと一緒に選曲を担当されています。はい、そんな梶さんですが、9月5日に最新ミニアルバム秋のオリーブをリリースされたばかりでございます。はい、はい、なかなか梶さんのこのイメージでこのワードがピンとこないんですけど、50代に入られて初のアルバムっていうそうですね、ことになってるんですね。はい、はい、50人、もう51人になりました。全く、でも今お会いしてても全くピンとこないですね、この数字が。短パンもお似合いです。はい、ありがとうございます。全く、でも今回のあの新譜も聴かせていただいて素晴らしかったです。あ、嬉しいです。はい、夏の終わりのセシルカットとかすごい好きな曲もできましたし。すごい嬉しいです。あと温度、ビーキャン温度が。そうなんです、はい、温度を作ったんです。さすがですよ、やっぱ時代は温度なんですね、やっぱ ね温度来てますかね。来てるんですよ、ね、ライムスター乗り遅れちゃってまずいと思って。いやいや、もうライムスターをすごい聞きたいです。いずれ温度やろうかと思ってますが、はい、リスナーの方も、ライブ楽しみですというメッセージをいただいているのでご紹介させてください。マカロンさん、やっとカジ君がライブコーナー初登場ですか。島尾真帆さんつながりでいつの日か出ると思っていたけどやっとって感じ。今日のサポートメンバーもカフェライブでおなじみのナリ君、カフェっぽい選曲で行くのかな、楽しみにしてます。ナリ君ね、今日フルートで、はい、ライムスターでもお世話になっております。あざーす。カジュアルですね。あざーす。久しぶりに発売された EP も全曲カジ君テイストで、来年発売されるアルバムも楽しみです。ありがとうございます。カセップテープ のみで発売された曲たち、特にメローイエロー、はい、今は特にお気に入りですということでございます。嬉しいです。11月に渋谷 WWW で行われる秋のオリーブリリースライブ1も久しぶりなので今から楽しみですという大ファンの方ですね。すごい嬉しいです。はい、ありがとうございます。ございました。ということで、改めて今日はサポートメンバーで、フルート、ナリ君が、はい、よろしくお願いします。ナリ君は今所属っていうか、スキャフルキングというスキャフルキングの方ですね。はい、はい、よろしくお願いします。はい、いつも今日はガチャを真面目に見れてよかったです。初めて本当に回しているっていうことは分かってます。ドイツもこいつも本当にそこんとこから歌え本当にこぼれてましたね。そう年中あれやってるんだけど、はい、ということで、早速なので、では、梶秀樹さん、スタジオライブお任せいたします。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。じゃあ、ね、名刺代わりじゃないですか、ちょうど10年前に、映画デトロイトメタルシティというね、中の、テーマ曲やらせていただいたんですが、じゃあその曲からいきます。じゃあ甘い恋人聴いてください。朝目が覚めると君がいて、チーズタルトを焼いてたさ。スイーツベイビー、君はそうさ、甘い甘い僕の恋人。さあ出かけよう、おしゃれして街にさ、チーズタルト片手君ははしゃいでる。人混みかき分け行こうよあの店、遅いのリング今日買う約束だから。さあみんなも一緒だよ。甘い甘い君の恋人。
を振る君はあのお店の前作ってあげるよ僕の特製ケーキその後するキスはきっとスイーツベイビー味だからさあもう一回一緒だよ甘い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 恋人甘い甘い恋人 Thank you After Six Junction Everybody 歌丸さん、山本さん、本当ありがとうございますいや、あんまり甘くない声混ぜるのどうかなと思ってすみません、何も考えてないベリースイートでしたもう一回出てくるのでよかったです、最後ありがとうございますお皿の上の僕と君スイーツみたいなたまには紅茶を飲んでおかわりはいかが Sweet baby 君はそうさ甘い嬉しかったです。ありがとうございました。じゃあ新曲、秋のオリーブからの曲をじゃあお送りします。曲これ。はい。じゃあ君は力という曲を聴いてください。今日も地球が回ってる。笑ってごらんよ顔を上げて。ほら少し気持ちが軽くなるこれが太陽の力だよしょんぼりしている場合じゃないいつもみたいに想像力でなってみせてよスーパーヒーロー強さ弱さ勝ち負けじゃない誰でも持ってるスペシャルなものやらない力も浮きない力も協力秋の
ショットでビールズヘアカットさりげない戦術でもハンサムには絶対にかなわない完璧な女の子秋の折僕はないルルルル真っ青な空と一緒に君と走りたいあの海まであと3秒間カメラの中へレモンの季節、はい、広いシャツが青空と姿勢正せ恋に落ちたら屋上へ真っ青に染まったこの空でも君に触れて世界が真っ赤になっても大丈夫秋の夕暮れ秋のオリーブあの TBS ラジオさんであの推薦曲に選んでいただいて、はい、本当にありがとうございます本当に感謝しています。本当にこの番組にも出演できて本当に感激しています。いやずっと出たいなと4月から始まってそれで、はい、ずっとあのリリースしたら出れるかなとか思っていたんですけど、はい、やっといやその恐縮です光栄です。いやいや本当歌丸さんに本当にあのね番組も本当に楽しい番組ばっかりなのでいつも聞かせていただきます。ありがとうございます。じゃあもうちょっとだけやらせていただきます、はい、じゃあ次の曲は実は先ほどいただいたメッセージにも言われてたんですけど、カセットを実はこの春にリリースしたんです、はい、ライブ会場だけ、カフェライブツアーを毎年やってるんですけど、はい、会場のみで、限定でカセットを作ってですね、うん、その中にサンデーベイベーって曲が入って、はい、その曲をやろうと思ってるんですけど、この曲は、ちなみに来年の春ぐらいに、アルバムを出そうと思ってるんですけど、はい、それに、一応、また、アレンジを変えて、うん、収録しようかなと思ってる曲、はい楽しみです。はい。じゃあ、聴いてください。サンデーベイベー ワン、ツー、スリー、フォー 街を歩こうサンデー ブラブラブラとサンデーベイベー 東京、京都、バリ、ボート、ベロー、エモンゴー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 お茶をしようサンデー大好きなカフェへサンデーベイベーまるでサンジェルマンへ人を飛びゴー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 無臭のように一気にジェントルに街を歩きたいのさ Oh oh It's a little crawl のんびり時間はたっぷりきっといいことあるよ oh, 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 oh. 街を歩こうサンデー一人
スキャフルキングのね、あの、バッチリフルセットでのスカアレンジがすごい聞こえてくるような、超かっこいい。はい。いや、ね、いい感じで。めっちゃかっこいい。ありがとうございます。はい。じゃあ、最後の曲です。じゃあ、最後この曲をやらせていただきます。ラブーム、だってマイブーム、イズミーという曲を聴いてください。まどろむ表通り抜けて夏をもぎ取った君となんとなくブラブラしたり大きな声で叫んだり窓の外鳴り響いてるクラクションの音がババンバンバン晴れ上がる水しぶきよけ僕の軽い身のこなしそうさ少しずつ少しずつ君に伝えるよ5月の優しさを夢見ても何もかもが偶然つながるよ何日もドアを叩き続けて震えてたよ決して寒さのせいじゃないのさ Now my room is meな雨が降り続いても雪が厚く漏らせてもドアの中で待っていた君に魔法をかけたいのさミニスカートのひまわりも涙が出るくらい愛しさのハーモニー一口サイズのチョコが口の中とろけるよ何枚もドアを叩き潰してここへ来たよ決して暑さのせいじゃないのさ That's my room is you everybody Thank you してここへ来たよ決して暑さのせいじゃないのさ本当さみんな僕を好きみんな君を好きみんな自分のことも愛してるでございました。ありがとうございます。ありがとうございます。緊張しますね。いやいやいや、ね、この距離感がちょっとあれですよ。すごくあの嬉しかったです、はい。めちゃめちゃ乗らせていただきました。ありがとうございます。ね、すごくあの山本さんもあの歌丸さんも本当にこういい感じに乗っていただいたので、はい、楽しかったです。いつもこの距離感でねやっていただくの、俺本当どこの大富豪かなと思って。贅沢すぎますよね。本当にすごいですから。2メートルぐらいしかない。本当に。メッセージもいただいております。静岡のブルーベアカンパニーさんかな。カジ君、ナリ君、最高です。ラジオを聞いているだけで甘い恋人のあのポーズや、甘いをはにかむ歌丸さんの顔が見えてきます。甘いがね。甘くない、すみません。ラブームの時は思いっきりドアをノックしてくださいね。あ、そっかそっか。そういうアクションもあったか。あとですね、キラキラパンチラインさん、カジ秀樹さんの爽やかな歌声が週末でたまりにたまったストレスを少し溶かしてくれました。あと僕で爽やかな、こんな爽やかな空気に包まれるなんて。ね、すいませんね、さっきまでね、ザ・プレデターの話ですよ、ね。すいませんね。世界観。世界観が違う。はい、ということで、本当に素晴らしかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、では、カジさんからお知らせ事などありますか？そうですね、11月20日に、渋谷の WWW で、この秋のオリーブの、はい、発売記念ライブがあります。まあ、ワンマンなんですが、一応、おとぎ話と堀江博久君、二人ともアルバムに参加してくれたんですけど、はい、彼らと一緒にやることになっているので、はい、ぜひ皆さん遊びに来てください。はい。あと、あれですよね、ニューアルバム、今、じゃあ、そうですね、制作中という感じですか。はい、ちょうど10月、11月は結構集中してやろうかなというふうに思ってるんで、来年春。はい。ぜひまた、まあ、リリースタイミングと言わずとですが、はい、いつでもお待ちしておりますので。嬉しいです、はい。ありがとうございます。ぜひお越しくださいませ。はい、ありがとうございます。はい、あと、ナリ君ね、よく考えたら、スキャフルキングとか、どうですかね、はい。ここ結構なセット入れてやってるんですよ。フルセット。はい。あ、これでスキャフルキング。いや、もう僕はもう、
もうライムさ大好き審判なんで、はい、いつだってやりたいと思います、はい、ぜひちょっと、はい、スキャフルでもよろしくお願いします。はい、はい、ということで本日は、梶秀樹さん、そしてサポートの、スキャフルキングより成君でした。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。